1992年3月半ば、満を持しての2度目の挑戦である。江藤さんと立石さんが三本岳の磯に立った。頃合いはベストシーズンに入っており、2人とも張り切っている。しかしベストシーズンで数は上がるのだが、狙いの方はどこかに潜んでしまっている。12月の悔しさは当然2人の胸によみがえっており、しかも今それが焦燥感に変わりつつあった。水温18度、決して悪い条件ではない。この日は全く今までと状況が変わって、はい、結構緩やかな潮ですね。流れが見てるとやっぱりトンネルから少し出てますね。そうですね、この流れがトンネルの中から外へ、はいはい、ですから左から右へ流れるようになります、ね。はい、状況的には良さそうですね。そうですね、もう見た目はもう朝降りてすぐこれは今日はいいんじゃないかと。あ、もうかけたんですよね。これやっぱり、ね、晒しがありますよね。はいはいはい、晒しのちょっとなくなった静かな時になると下の方に魚が見えるんですよ。魚がね、はい。そうするとこういった場合にやっぱりその魚がいる水深を見極めないといけないね。そうですね、棚ですよね。棚の見極めっていうのがすごい大事で、はい、江藤さんも立石さんも、まあ、海の中すごい観察しますから、はい、その辺はもうバッチリ棚が合ってたんですね。これだから闇雲にただ仕掛けを投入して流すんじゃなくて、うん、はい、もう初めから自分がどの位置に針を持っていきたいか、はい、自分の地形差を持っていきたいか、それはまたどの場所から落としていけばその場所に入っていくか、ね、その時の竿の長さ、まあ、磯の高さもありますけど、うん、ズームアップでやった方がやりやすいのかやりにくいのか、うん、エビですね。ねえ、このままいい形ですよ ね、まあ、あの60、60っていうのは頭にあるから、だからまあ45センチから50センチでもちっちゃく見えちゃうね。やっぱりお潮がぶつかってるこうよれっていうか、ね、たるみから流していって、ね、徐々に本流の方に向かっていく。朝は取ろうかったけど結構早いわ。だいたいこのぐらいの速さが3本では普通なんですね、はい。あ、まあ、一番釣りやすい潮の状態かな。やっぱり縦に付きますね。道とはあの晒しにしゃぶられないように。そうね、もうやっぱりさすがに立石さんと江藤さんは釣りが上手、そしてまたあの、まあ、技術の面もね、うん、抜群ですね。まず大事なのはもうほったらかしにしないってことですね。仕掛けを投入してほったらかして勝手に流れていく、勝手に道とか出ていくんじゃなくて、自分が糸を出すから仕掛けが流れていく。その目的は魚のそばに針のついた餌を持っていくんだってこと。すごい危ねえ。ちっちゃいけど長だなほら。あのズームアップのタイミングっていうのは、はい、よく聞かれるんだけど、哲也君はどういうふうに対応する？そうですね、かかって魚が初めガンガン引きますよね、うん、ガンガン引いてプッとこう弱まるときの力が、うん、その時にパッと伸ばしたりとか、うん、まあ、よっぽどハエネのやばいとこに今魚が向かってる状態だったら、うん、もう引きながらでももう無理やりズームしてますけど、無理やりね、ズームね。でもそのズーム自体は全然難しくないし、うん、今だっていうことも思わないし、うん、自然と
自分のリズムでそのタイミングが生まれてくると思うんですよ。だからこう難しく考えないで、うん、その何回もこう経験して体に身につけちゃうっていうのが一番あれだね。そうですね、あれと同じですよね。どんな当たりだった、浮き輪パッと消し込んだとか、そういうことよく言いますよね。あれと同じで、ズームもどうやってやるのって言われても、うん、やっぱり自分で魚かけてポッと伸ばしてもらえれば一番よくわかるんで、うん、そんなに難しく考えることはないと思うんですよ ね。もうやっぱりこうなんていうかな、こう初めて使う人だと、ね、そのズームアップとか、ね、ズームインが難しいんじゃないかっていう、うん、頭があるみたいでね。僕なんかはもうズームの良さってもう一番好きなところはもうヒットしてズームするのも面白いですけど、うん、一番いいのはもう食わす前に、食わす前にね、ズームの良さがもういいですよね、はい、あの辺で魚がこんな狭いポイントだったらかけるのは難しいなっていう時にズームインの状態で、うん、人は釣ってないのに3匹釣っちゃうとか、ね、はいはい、そのっていうのはすごい嬉しいし、うん、その急ぎわ釣りなんかのこう悩みを結構解消してくれてる面がいっぱいありますよね、はい、タイミングはやっぱり食わしてからのタイミングっていうのはもう何しろ魚をかけて、かけてね、かけないうちからこう説明しろって言われてもなかなかできませんから、うん、そうだね、やっぱどうしてもこう体で覚えてもらう ね、そうだね、必ず簡単にねスッとできますよ、うん、これもいい方です ね、これだけやっぱり入れ食いになってるよ ね、ほんと60センチの頭があるからこれも小さく感じることだってね。やっぱプレッシャーもあるんでしょうね。ピッ、これも口太ですね。今年は本当に口太が多い年でしたね。これはちょうどトンネルの入り口の壁際ぴったりになったんですね。なんかやっぱりどうしてもでかい60オーバーを釣りたいっていうのがあって、喜びもいまいちですね。そうですね、かなり引いてますね。よく見かけますよ、あの上のつけで石台が上がってくるっていう。どこもね、そうだよ、でかいですね。でかいね、3キロ、2キロ500から3キロぐらいの、ほんとこれがね、お腹だったらね、よし、よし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 、見事な石台である。憧れの磯三本岳のもう一方の立役者である。全て好調だったが唯一メジナのサイズを満たせなかった。喫水の上物師にとってはせっかくの石台も一抹の虚しさに包まれて見える。これがメジナだったら、なんとも皮肉な釣りになってしまった。6月上旬、3度目の朝光である。メジナのシーズンとしてはもうギリギリラストチャンスと言ってよい。三本岳の60センチオーバーのメジナに挑戦を開始してもう半年が過ぎたことになる。4人分の焦りを一身に担い、三宅島在住の高橋さんが代表する形になった。水温22度、ありとあらゆる経験を生かして大台越えのメジナを呼び込む。
とにかく全ての神経を海の中に集中させた。これは3本の本場で釣ってる。そうですね、これがその本場の水中ですね。水中ね、なんか特別こう険しい 岩とか海藻なんかはこう目立ったものはなくて、意外とガランとした水中ですよね。そうだね。ここに60センチが潜んでるんだね。そうですね、うん、これ島地が2キロ45センチから50センチぐらいですね。うん、人間に見えないとこに魚いるね。まあ、でもこう潜ってみるとシマアジとかメジナとか、うん、ほとんど海底をベースにとか岩陰をベースにいつもこう泳いでますよね、うん、高部の群れですよね。綺麗ですよこれ潜ってみると。あ、これは僕の大好きな三の字ですね。こうやって見ちゃうとなんか可愛いから。そうだね、なんか釣ってなんかこう逃がしてあげたくなっちゃうんですよね。うん、ものすごい数。これはメジナのちっちゃいやつですね。ちっちゃいやつだね。まあ、こういった水中を見てると、はい、やっぱりこう魚がどのように餌を食ってるかとか、そうですね、そういうのも分かるしね。これは今浮きが入ってますね。はい、これ魚が餌をつついてるんですけど、あんだけ魚がごちゃごちゃ引っ張ってもこう反応が来ないんですよね。うん、だから大きな動き加えてから30センチ動くのと、餌を加えてから3メーター沈むのじゃ、はい、そこで当たりがこう出るか出ないかの里際っていうか、はい、際どいところなんですけど、これはもう結構プレッシャーかかったんですよね、この日はね。そうだろうね、やっぱりね、哲也君が一人でね、背負っちゃうからね。敵討ちを取りに、一番好きなエビの本場に行ったんですけど、ものすごい悟りが多くて。ああ、やっぱり、キバをこの時も見なかった、ね、そうですね、キバを。いい引きしてますね。やっぱりこのかけるまでの場所の見方ですね、際やるか沖やるか、それはもう魚を中心に、魚がいるから際やるんだって、際が釣れるから際をやるんじゃないんですよね、やっぱりその時の、いや、海の中を見て状況判断して、で、際をやる。そうですね、仕掛けも、例えば仕掛け短い針数に沈む浮きを僕は使うんですけども、それっていうのは一番自分がやりやすいから、水中の中の仕掛けをこう移動させたり操るのに一番やりやすいから、そういうものを作って、使ってるんですね。まあ前の水中見てもその仕掛けが短い方のが、浮きとか道糸に対して、要するに魚の引きっていうのは早くダイレクトに、ね、伝わりますよね。伝わるよね。まあ、その仕掛け短い針数、それに沈む浮きをもっと扱いやすくするために、ズームインの状態で際を狙う、はいはいはい、もう足元の魚ですから、何も5メーターとか6メーターの竿は必要ないんですから、その辺はもう短い竿でとにかく食わすと、はい、それをメインに持ってください。こう今のズームして、これリズムですよね、ズームっていうのはやっぱり。そうだね。でこれからね、あのズームを使っていく方なんかにもうメインにしてもらいたいのは、決してかけてズームするためにズームを使うんじゃなくて、まずかけるために、魚をヒットさせるためにズームを使ってもらいたいんですよね。それっていうのはもうその釣り場、高い釣り場だったらあのズームアップの状態で、あの振り込みとか仕掛けを操作する上で一番自分がやりやすい方法を考えて、その竿の長さを設定してもらいたいんですよ。低い竿で足元に魚がいるのに、何も長い竿を使わないで、ズームインの状態でそのままずっと押し切ってもいいんですよ、
それをやってるうちにだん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 体が慣れてきますから、いつの間にか自然と魚をかけてズームができるようになってきますね。何しろ頭の中には必ずその竿の長さは自分が変えることができる、変えられるんだってことをもうよく覚えておきますね。そして釣りやすい長さに合わせる、釣り場から海面までの高さ、風とか潮の流れとかありますから、そういうので一番自分が釣りやすい方法で長さを設定してもらったんですよ。まあこれも三の字ですね。三の字もね結構引くんですよね。だからもうちょっとこう30センチのメジロだったらやっぱ40センチ50センチの三の字のが引き味はこう楽しいですから。引き味はね、ゲーム的に考えるといい魚ですよ ね、 そうね、ガンガン引いてくれるし、なるべくだから食べない魚は無傷で逃がしてあげる、針外して引きますよ。三の字の高いのは、ね、60センチ近いね。そうですね。バレるなよ。うわ、あこれは引きがちょっと違いますね。下に突っ込んでますからね。隙を見てね、こう僕なんかズームしてますね。そうね、今もズームアップしたよね。あれ、シマアジこの時見えてましたから、魚と自分の付け餌をもうぴったし合わせて、魚が下から上がってくる時にはもうすでに自分の餌はあるように、それをもうメインに置いてズームインでもうぴったり際タイトに戻ってたんですね。確実あの竿が短いっていうことは、あの仕掛けを落としていくにも回数が何回も落とされてる。その何回もただ繰り返すんじゃなくて、正確なんですね、針の位置が、だからもう魚に付け竿をこう食わすのにぴったりこう合うんですよね。これはもうかなり引いてるけど、これはあれかな、三の字じゃないかな。これは違いますよ、ね、これは。キワ釣りっていうのはこの見えるところに、また魚が見えるところにこう一つの面白みなんですね。ちっちゃいの分かんだよ。これシマアジ、いいシマアジだね。違いますね、これは。ねあれ、その短いでしょ。そうだね。完全に操作性を重視ですね。魚をかけるためのズームいいんですね。これまたズームですね。そうだね。まあ、必ず、このタイミングっていうのはもう本当に釣ってるうちに自然とね、覚えてくることだね、これでかかったんですよ。これはね、さっきのとね、また引きも違うしね、全然止まんなくてね。右の方のあのハエネに、ハエネの方、ずっと右のにあるんですね、大きいハエネが、そっちに向かって、あ、行っちゃった。こういう風になっちゃうんですよ。せっかくでかい魚を食わしたのにね。そのだいたいどれくらいぐらいあったのかな。これはね、7キロぐらいのシマアジだったんですね。結構大きかったです。もう餌食う瞬間から見えましたから。そうだね、もうあの食った時にしまったって言ったもんね。ズームインの良さっていうのはやっぱりこの急ぎ輪の操作性がすごいしやすいってことと、ズームアップの良いところっていうのはやっぱり
差を伸ばしたことによって飛距離、仕掛けを投入するときのキャスティングの飛距離が出て、そして道糸の糸吹けですよね、遠くへ流すときに糸吹けが出ると、せっかく決めた浮き下が浅くなってしまったり魚から外れてしまうので、そういうときに竿を伸ばしてやって、ズームアップしてやった状態ですると、でかいぞ、でかいぞ、よっしゃー、60いった。さあ、60いった。足元ですよ、足元際で、浮きを沈めて針数を短くして、メソ取り多かったから回数多く、だから竿が短いってことは回数も多くできるし、で針の位置が正確なところに、いけますね、扱いやすいです。ズームインの状態で釣りました。哲也君、ご苦労さんでした。ありがとうございました。もうこの魚がタモに入った時にプレッシャーがいっぺんで飛んだでしょう。すんごい嬉しかったですね。本当良かったですね、これだけでかい魚がいますから、はい、竿もちょっとヘビーですけども、3号、ハリスを8号、ズームの3号であればね、もう、なんかハリスとかもこだわってこれじゃ食わないんじゃないかって思う人も多いんですけどもね、その辺はもう心配しないで十分食ってきますから、がっちりしたタックルで挑んでもらいたいですね。そうですね、かけたらもう必ず取ってあげると、そういうことですね、これが三本のお長です。半年をかけた名うての上物師を次々と送り込んだ。そして三本だけは60センチオーバーのメジナを許した。60センチは困難な基準であり、とてつもなく厄介な課題だった。50センチ台のメジナなら数十匹あげ、メジナ以外の魚も数多くあげた。アルファズーム調法の有効性は実はすでに立証されていたのだ。ところが釣り師たちはそれでは満足しなかった。あえて60センチオーバーにこだわり続け、途中で妥協する気配さえ見せなかった。どうしてなのか。アルファズーム調法に絶対の自信を抱いていたからに他ならない。自分たちを信じていたのだ。